よりこよりこは、串山、てるみ、高田幸こう主演、勝木秀幸原作、田中和か監督、脚本による、日本映画。美しい夏の海を背景に、前世の記憶をめぐるラブストーリーで、2007年第5回、モナコ国際映画祭で、原作賞と、脚本賞の2巻を受賞した作品。劇場公開日は、2008年4月5日。 ミニシアターのシネマライズでのみ上映された。アルバイトで生計を立てながら小説を書いている駆け出しの作家、稲泉悟は出版社で働くアスカの紹介で編集長の鹿島に原稿を持ち込むチャンスをもらう。その作品自体は魂が感じられないと一周されるのだが、悟の才能を見込む鹿島は自分の別荘を創作活動のラストチャンスの場として貸し出す。 静かな別荘で執筆活動に励む悟ルだったが、なかなか筆は進まず、葛藤する日々を過ごすそんなある日、海辺でより子と名乗る美しい女性に出会い、恋に落ちる。まるで結ばれることが運命のことだったかのように、深い愛で結ばれる二人。悟ルはより恋の愛に突き動かされるように、 執筆活動に没頭するのだが、筆が進めば進むほど、より子の表情が曇っていくことに、サトルは気づかなかった。夏が終わりに近づき、ついに小説が完成する。間近で、ある日、突然、より子は姿を消してしまう。ありがとうございます。